おはようございます。レイです。8月の24日水曜日の今日は哀愁の日です。酒をこよなく愛した歌人若山牧水の1885年の誕生日です。白玉の歯に染みほとる秋の夜の酒は静かに飲むべかりけりと飲んだ方です。この若山牧水は戦前日本の歌人なんです。18歳の時豪を牧水とします。由来は当時最も愛していたものの名を2つつなぎ合わせたものであります。牧は脇、すなわち母の名なんです。水はこの生家の周りにある滝や雨から来たものであります。1904年明治37年早稲田大学に入学。同級生の北原社水、後の白州、中林祖水と信仰を厚くし、早稲田の三水と呼ばれておりました。そして1911年、明治44年、創作者を起こし、歯科雑誌創作を主催します。この年、歌人の太田瑞穂を頼って、塩尻より上京していた歌人で、後に妻となる太田岸子と瑞穂宅にて知り合います。1912年、明治45年、瑞穂が仲人となり、岸子と結婚。1913年、大正2年、長男タビト誕生。その後、二女一男を設けます。1920年、大正9年、沼津の自然を愛し、特に千本松原の景観に魅せられて、一家を挙げて沼津に移住します。1926年、大正15年、歯科総合雑誌の歯科時代を創刊しております。牧水は旅を愛し、生涯にわたって旅をしては各所で歌を詠み、日本各地に歌碑があります。鉄道旅行を好みまして、鉄道機構の先駆といえる随筆も残しております。そして大の酒好きで、一日一升程度の酒を飲んでいたといい、死の大きな原因となったのは肝硬変であります。ちなみに夏の暑い盛りに死亡したにもかかわらず、死後しばらく経っても死体から腐臭がしなかったため、生きたままアルコール漬けになったのではと医師を共感させたとの逸話があるそうです。自然を愛し、特に終焉の地となった沼津では千本松原や富士山を愛し、千本松原保存運動を起こしたり、富士の歌を多く残すなど自然主義文学としての短歌を推進しました。また情熱的な恋をしたことでも知られておりまして、岸子と知り合う前の田園千恵子との恋愛は有名なエピソードであります。このエピソードに関しては田原町さんが牧水の恋っていう作品を発表されています。この作品を読むと、情熱的な牧水の恋というのがよくわかるようになっております。それでは皆さん、今日も情熱的で良い一日をお過ごしください。